ございます。2月8日火曜日の朝です。寒い時は体をグイングイン動かして温まろうとするものですが、意外と小さくでも体全体に力を抜いて、体全体に動きを行き渡らせるっていうんでしょうか、そういう動きの方がかえって体の中から温かくなってくるような気がするのですが、いかがでしょうか。今日もゆっくり動いていきましょう。仰向けになってください。床の上の体、今日はどんな感じですか。呼吸を楽にして頭を左右に傾けてください。適当なところでその動きをやめてください。両膝を立てて左足を上にして足を組んでください。昨日の動きの続きをやります。昨日は手を組んで頭の下に置いて足を倒していきましたけれども、これは腰のストレッチにならないようにお願いしますと言って動きましたけれども、やっぱりこの形はなんかずっとそういうストレッチをやるというふうに擦り込みがあるのかもしれないんですね。ですからグイッと、やっぱり腰をグイッと伸ばしてしまう方が多かったんじゃないでしょうか。今日はちょっとやり方を変えて、この手も頭の下に置かず肩の高さで床の上に置いてください。もし お布団の中でやってらっしゃる方はもう頭の下でも構わないですけど、でゆっくり左に足を傾けていくんですけれども、お尻が傾いてできたなと思ったら戻ってください。お尻浮いたなと思ったら戻ってください。徐々にこの尾底骨から頭蓋骨までつながっている背骨のどこが動いているかなっていうふうに気持ちを向けてみてください。腰に5つ、胸に12個、首に7つの骨でできている背骨、膝を傾けることによってどのあたりまで動いているかな、お尻がどのくらい床から浮いたらどこら辺まで動くんだろうなというふうに観察しながら何度かこの動きをやってみてください。で徐々に背骨の上の方まで動きが来たら、肩も少し動くでしょうか。頭を右に傾けながら、肩が少し動くのがわかるかもしれません。この時に今私が感じたのはお尻がぐっと
固まってきたなと思ったので、足を踏ん張ることをやめて床の上で滑らせてみました。そうすると少しお尻が柔らかく動くかなと思っています。で、この動きを何度かゆらゆらと、ぐいぐいやらず、ゆら戻して、ゆっくりゆらゆらというふうに動いてみてください。どこにも頑張っている感じが芽生えないよ。優しく優しくゆらゆら。呼吸は楽にしてくださいね。足の裏とかどこも一箇所に固めないで動いてみてください。頭や肩、そうですね、あと動いていないところはありますか？ここが動いていないなと思ったら、そこも一緒にゆらゆらと動かしてみてください。では一旦両手両足を床に預けてください。右側と左側を比べてください。今度は逆足、右足を上にして足を組んでください。そして右に傾けたり戻ったり、この時も足の裏固めず、お尻、背中、肩、頭、手の指先もゆっくり優しく一緒になって小さく動かしてください。ゆらと言ってゆらと戻ります。ぐいではなくてゆらゆらと戻してください。柔らかく柔らかく、腕や指先も柔らかくしてください。今度は右だけではなくて左にも動いてください。足は右を上にして組んだまま、右に傾いたり左に傾いたり、背骨を思い浮かべてください。背骨は床の上でどう動いているでしょうか。小さく、動きの幅は小さく、でも方向が変わりますね。足の裏も床の上で右を向いたり左を向いたりしてみてください。心地よく心地よく、ゆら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 
ではゆっくりと動きをやめていってください。両手両足を床に預けてください。床の上の体の感じどうでしょう。頭を左右に傾けてください。この頭を傾ける動きが体全体にはどのくらい動きを伝えているでしょう。ではゆっくり動きをやめていって起き上がってください。今日はこの鼻の裏から尾底骨までつながっている背骨全体をゆらゆらと動かしてみました。これは座っていてもできますね。ぜひいつもこの背骨くんたちがゆらゆらと動くなということを想像して、座っている時もそういうふうに想像していると固めずに済むかもしれません。そして内側から暖かくなる、そんな気がします。では今日も一日ポカポカといきましょう。ではいってらっしゃい。